はい、こんばんは。スタジオリバーサイドへようこそ。ギタリストシンガーソングライターの竹下敦でございます。8月2日金曜日、大人クラブの時間でございます。よくのみんな寝静まったかな。はい、昨日は女の子が好きで何が悪いだったんですが、今日はですね、お約束通りカレーが好きで何が悪いですね。カレー、こういったですね、こういったもの、カレー、はい、カレー、私はですね、マイバスケットというあのイオン系のね、スーパーのカレー、一箱ですね、98円です。はい。これがですね、例えばハウスになると238円とかに跳ね上がるんですね。で、味が違うかというと、大して変わりません。はい。あの、カレーはですね、割と女性が作るより男性が作った方が美味しい。経験上ね。で、よく言われるのが、竹下さんカレーついてますねって、今もついてるんですけど、カレーがついてるんですね。で、よくギターにもカレーついてます。で、ちなみにカレーついてもわかんないように、この色のギターを使ってます。はい。冗談です。はい。はい、それぐらいよくカレーついてるんですけど、あのね、割とこう、なんと手足が無駄に長くて、割と顔が小さいんで、あんまりここに目がいかないですね。で、僕、すっごく目つき悪いんです。メガネ外すとね。なんでメガネ外せないんですけど、目は口ほどに物を言うって言うんですけどね。目の奥が優しい人と目の奥がきつい人といるんですね。で、私結構、目の奥がきついんですね。自分で見て思うんですけど、冷淡な目をしてるんですよね。で、よく笑うんですよ、ふふってね。で、顔つき優しいですよねって言われるんですけど、優しい人って、本当に優しい人って、怒ったような顔しててもね、目の奥が優しいんです。この本当にね、眼球の目の奥。そういう人と目が合うとね、ほっとするんですよね。うん。で、私は上っ面の優しさ、はい、だと自分で思ってます。本当に優しい人って本当に人のこと考えるんですよね。この人のためにとかね、この人が、こうだったら幸せだろうなと思うんですね。私基本的にね、自分のことしか考えてないんですよね。自分さえ良ければそれでいいっていうか、ちょっと違うな。本当は、人のことも幸せにしたいと思ってるんですけど、余裕がないんですよね、そこまでの。自分が必死すぎて。もう、とにかく必死なんですよ。常に。で、もう目標はね、はっきりしてるんです。はい。日本レコード大賞です。日本レコード大賞が欲しいです。絶対欲しいです。今まで欲しいと思って、取れなかったものは一つもないです。まあ、賞とかの類でね。はい。なので絶対日本のレコード大賞も取ります。はい。なぜ日本レコード大賞が欲しくなったかっていう話からしましょうね。はい。そもそもね、日本レコード大賞なんて大して意味がないと思うでしょ、多くの皆さん。私もそう思ってました。で、私の尊敬する音楽家に武部聡さんっていうね、編曲家、ピアノ、奏でられるね。人と陽さんのプロデュースなんかしてるんですけど、斉藤由貴さんの卒業なんかも、武部聡さんのプロデュースですね。その武部聡さんが、人と陽さんのもらい泣きで、最優秀編曲賞かな受賞されたんですよね。で、武部さんっていつもすごくクールなんですよね。ピアノ弾くときもね。一度だけ、人と陽さんと武部聡さんの二人だけのアコースティックライブ見に行ったんですけど、ピアノをね、ジャーンってやった時に、僕観客席の、ステージに向かって右側にいたんですけど、ジャラララーンってやった時に、うわ、武部聡がジャラランやったよと思って、普段こういう感じでね、
大体スタンウェイ弾いてる方が男が多いかな。あんまりこういうアクションしないんですけど、こうやった時にね、僕のここら辺まで来たんですよ。手がブワッて、風をブワッて感じたんですね。すっげえ武部聡と思って。で、年末の日本旅行大賞見てたら、武部聡さんが、じゃあ、その、なんか、発表ですみたいな感じで、最優秀編曲賞は、ひとりのさんが歌ったもらいだけ、武部聡さんでーすって紹介されて、武部聡さんがこうスーツ着て、出てきて、どういうのかなと思ったらね、なんとね、泣かれたんですよね。こんな、賞をいただいて、私はとても、嬉しいですみたいになったんですね。それを見て、おお、日本レコード大賞って、天下の叫べ、武部聡さんが涙するほど、すごい賞なんだと思って、よし、俺も絶対取ろうと思ったんですね。はい。尊敬する人の影響を受けやすいですね。それまでね、日本レコード大賞は多分、なんか最初から決まってて、誰が取るかね、もう発表前に分かってるような、そういうもんだろうと思ってたんですけど、分かってないんですね、あれね、本当の発表までね。で、武部聡さんが受賞して泣いたんですよね。それを見て欲しくなりました。絶対取ってやろうと思いになりましたね。はい。というわけで、今日のお話は、カレーが好きで何が悪いなんですが、今ね、横浜にございますシャーミュージック横浜校でエレキギターとアコースティックギターの講師をさせていただいてるんですが、その他に今ポコチャっていうね、いわゆるそのライブ配信アプリで21時からまあ生配信やらせていただいてるんですけど、今日は何やったんだっけな、まあリクエスト形式でね、歌を歌ったり、あとはまあギター弾いたりしてるんですけどね、おかげさまで、割と、そこそこ人が集まってくれてね、なんか楽しい、まあ楽しいなっていうかね、なんだろう、違う緊張感、今までと味わったことのない緊張感ね、を味わえて、なんかね、うん、これはこれですごいなと思うようになりました。割とね、ステージってお客さんがたくさんいると緊張しないですね。どうせ俺のギターなんか誰も聴いてないだろうっていうね、ふんふんふんみたいなね。でも観客が少ない方が緊張するんですね。やっぱりもうね、ステージ登ったことある方は分かると思うんですけどね、スポットライト浴びるとお客さんの観客席ってほぼ見えないんですよ。で少し前までね、いわゆるクラブでね、ピアノなんかに合わせてこうジャズとか弾いてたんですけど、緊張するんですよね。すごいスポットライト浴びるわけじゃなくて、お客様の顔が見えるんで、こっちを向いてね、なんかこう、あのギターってあれだよねみたいに言われてると、やんか、なんか緊張すると思ってね、すごく緊張感味わいました。今日の話ですけどね、カレーが好きで何があれでした。なんだろうな、カレーってすごくコストパフォーマンス高いですよね。98円で箱に入ってて、まあ、マイバスケット4系のね、それでだって8食分ぐらい食べられるのかな。私1日2食ぐらいしか食べないんで、4日間は生きられるわけですよ、98円でね。で、基本そんなに誠に遺憾ながらね、ヒット曲に恵まれていないので、まあ今日の体重は 68.8kg だったんですけどね、まあ太らないですね。はい、こういう感じでね、はい。で、あんまりその太っちゃうと大変なんですよ。自分の体ってあくまでその借り物であってね、自分のものじゃないんですよね。魂は自分のものですけどね、体ってそのなんか変な言い方ですけどね、神様からの借り物なので、やっぱ大事に使わなきゃいけないんで、太らせちゃうと重くなるんで、やっぱり歩くのも大変なんですね。で、基本僕は
ドクターマーチンしか履かないんですけど、あのいわゆるイギリスのね労働者階級の靴ですけどね、あの長持ちするんですね。とにかくね、あのソールがやっぱりしっかりしてて、あの向こうに行けたら分かりますけどね、しっかりしてて、あのソールが減ってもソール交換ができるんですよね、で今はドクターマーチンの、イエローステッチのイングランド製のねブーツと、あと黒と、チェリーの、タッセルローファーと、あとブーツと、あと雨の日用のアディダスの靴かな、はい、同じ靴を毎日履かないっていうのがもう私のポリシーでございます、はい、というわけで、8月2日大人からの時間でした。今日のお題はカレーが好きで何が悪いでした。とにかく暑いんでね、皆さんね、日中はなるべく表に出ないようにお気をつけくださいませ。それではスタジオリバーサイドからギタリストシンガーソングライターの竹下敦也をお送りしました。はい、撮るぞ日本レコード大賞ということでした。それではまたお会いいたしましょう。おやすみなさい。